芹沢鴨を粛清しなければいけなかった政治的な背景っていろいろある。目をつぶって仲良くやっていこうよっていうやり方では発展しなかったし、長続きもしなかった。仲良しクラブはできなかったですね。そうですね、実家で畑やってればよかったかなって思ったかもしれないですよね。冗談ですけれども、うん、みんながこう気持ちを一つにしてみんなで頑張ろうではいかなかったところが、新選組敵対する派を切り捨てたりだとか、うん、してきたからこそ前に進めたっていうことはあったんじゃないかと、うん、新選組だけじゃなくてね、いろんな派の中でもやっぱり構想がね、いっぱいあるんですよね。ありますね。そういうものを乗り越えて明治っていう時代に進んでいったのかな。やっぱりその環境に置かれたら人は何倍もパワーが出るのかな。歳三さんもね、多摩の田舎で出ち奉公して、はい、ずっと松坂屋さんで店員やってたらそんな風にはならなかったと思うんですよ、はい、やっぱりその置かれた場所で、うん、なんとなくもがいていて、うん、あの形になっていたっていうことだと思うので、うん、